チャオ、あっちゃんです。今日は、ね、ファミマでね、チョコレートフラッペ登場って書いてある看板見つけたから食べたくなって買ってみました。今ちょっとね、このミルクを入れてきて、ヒカルがちょっと混ぜて溶かしてくれてるけど、なかなか溶けへんね。うまくかき混ぜて、美味しかった？ん？美味しかった？俺飲んでない。そ、飲んで飲んでよ、ほら。いや、それ押して混ぜたからさ。いやいやいや、ほんまに。さっきチューってしとったよ、顔すっとったで。いや。やってて。拭いたんかい。うん、それ抜かなかんよ、中身。うわぁ、ずっけ、もう。でもいいわ。食べる。上。買った。やっぱめっちゃ美味しい。あのね、チョコがね、すごい、チョコすっごい効いてんねん。ビターっていうか、ミルクチョコレートやねんけど、その、濃厚なチョコレート、カカオがすごいって感じ。カカオ香るチョコって感じ。飲んでみる？めっちゃ美味しい。気ぃつけな、頭気になるわ、これ。美味しい美味しい。硬いやろ。うん。焼いてみ？欲しかったら買ってきてもいい。もう一個買ってくるか。いらんって言ったやん最初。だから3人で行く食べようか言って食べたら美味しいやろ。な感じだ。うん、ね、ちょうど今ファミマにね、入り口に上りが上がってね、チョコレートフラッペ登場って、これなんかね、レインボーのやつがあってん。ピンクと紫とのやつ、なんか知らないけど、それも気になってんけど、1個でいい、みんなで分けて食べようか、2つ買ってきてもよるし、どっち食べようか待ってんけど、なんかチョコレートな気分やったから、で、量がチョコ好きやから、さっきチョコ食べたい、チョコ食べたい、若いことってん。ジャスコ行った時にな。だから、チョコ買ってきてんけど、どう？美味しいやろ？買っておこうか、もう1個。分けていい？みんなで分けるらしい。うん、多分生食べててお腹がいっぱいのもあるし、冷えるからやと思うんだけどね。みんなで分けて食べる。まあ、懐かしいわ、みんなで3人で回し食いしてな、なんか楽しかった。うん、なんやかんやで貧乏くさいとかね、やっぱなんやかんやかの家族でそんな回し食いとか言う人おるけど、あっちゃんちはすごい楽しいね、回し食いして。はい、うち来たけどね。こうやってみんなでこうやって仲良くやんの食べるのが、あっちゃんちは嬉しい。逆に家族で、回し食いが汚いとかいう家族、意味が分からへん。うん、ね、みんなでこうやって回し食いながら、なんやかんや食べるの面白い、面白いし、仲ええ証やんか、こういうのできるって。うん、だから、こっちは好きなんです。で、だから、気にせえへん人、まあね、気にする人は、あまり無理にやっちゃう、そう、ね、回し食いとか回し飲みせえへんけど、気にならへん人、飲んでみるってあっちゃんから声かけたりするんだよね。なんか食べてみるとか言って食べさせとか。でも、うんって食べてくれる人やったら OK やし、いやっていう人は、だってもう無理せえへんしないけど、うん、いや、そんな感じで、回し食いとか全然普通にする人やから、あっちゃんは。問題ないです。はい。で、ちなみに値段、チョコフラッペ290円税込みです。もういいの、で帰ってきた。すげえへん、ひっついて。こんなやつね、チョコフラッペ美味しいよ。タピオカのストローみたいにするね、ここね、もう吸えへんね。
完食しました。では帰りたいと思います。ちょっとゴミ箱捨ててくるわ、うん、これはここで買ったからせんのにいけるね。じゃあそこのゴミは持って帰ります。出ないとね、マナー悪いんで、うん、こんな感じで、うん、捨ててきます。はい、ちょっと手をベタベタしてないかな、まあ全然でか、はい、ということで、今日のあっちゃん家の晩ご飯の後のデザートの後のデザートファミマの、ファミマカフェチョコレートフラッペ食べてみました。うん、美味しかったです。うん、一人やったらね、ちょっと多すぎるかな。まあ、これから暑いシーズン、まあ昼やったら、これぐらいでもいいかもわからへんけど、結構チョコ濃厚やし、ガッツリ多いね。これぐらい入ってるから、ね、なんちゅうかな。一人で食べるにはちょっと多いかもわからへん。だから三人で置いて回して食べてちょうどぐらい。今のこの夜ではね。うん、昼間とかね、おやつタイムやったら一人一個行ってもいいかもわからへん。でも290円、うん、ちょっと高いかなと思ってんけど、結構値打ちあります。3人で行ったらね、一人100円ちゃうわ、一人100円ぐらいか、うん、でね、だからまあいいかなと。アイス一人一個ずつ100円ぐらいの買ったらそんな思いですね、うん、もう結構ね、チョコがね、本格的に濃厚で美味しかったよ、うん、ということで、満足です。はい、ということで帰ります。っていうことばっかり言うとるわ。でもお家帰ります。はい、ではファミマのチョコレートフラッペ新製品、いいねそれって思ってくれたら高評価、飲みたいなと思ったらファミマに GO です。気をつけてファミマ行ってきてください。でその前に、高評価と、ね、応援コメント、チャンネル登録してこれからも見てくれたら嬉しいんで、で、高評価とチャンネル登録したらファミマに走ってください。今日はバイバイ。